今日はキーンのユニークサンダルのサイズ選びの話と、こちらの防水着火ブーツをご紹介します。皆さんこんにちは、さとこです。今日も動画ご覧いただきましてありがとうございます。ですね、今年の夏北海道に行ってたって何度も言ってるんですけども、その時にですね、私のいとこたちがこのキーンのユニークサンダルみんなで履いてまして、すごくね素敵だったんです。まあちょっと年齢も私よりは結構だいぶ下で、みんなねスポーツマンでスタイルもいいので足もスラッとしてるんですけれども、それでちょっと私も欲しいってなって北海道いる間に札幌の北広島の、三井アウトレットにキーンのお店入ってるので、ちょっとそちら行ったんですけども、結構ね小さいお店でお店の中もすごく混んでてですね、私子供がいたのでちょっとゆっくり見れなかったのと、あとちょっとパッと見た感じですね、アメリカでゆっくり自分で好きな色を選んでもあんまり値段変わらないかなと思ったので、その時は、荷物増えるだけだしと思って三井アウトレットでは買わないで帰ってきてから、注文しました。こちらね見ていただけます通り、今考えたらユニセックスの商品だったなって思ったんですけど、その時は女性のサイズしか見ずにキーンのユニーク、女性用が US の5番って書いてるのでこちら選びました。で私普段は5か 5.5 履いてます。6だともう全然大きいっていう感じで、他が、5番のワイドっていうのが一番ちょうどいいぐらいのサイズです。ナイキ、アディダスとかは 5.5 ちょっと靴下履いて少しまだ余裕ある緩めぐらいで履いてます。ただ今回ねこちらはサンダルですし、裸足で履くものだと思ってましたので、5番で全然問題ないだろうと思って購入したんですが、結構ねここのかかとの部分ですかね、いとこたちはねここを踏んづけるような感じでもう結構履きこなしてる感じだったので、どっかちょっと歩かなきゃいけない時はスッと足首にかけて、で普段はちょっともうここ潰して履いてるような感じだったので、私もねこれを足首にかけないで潰して履くっていうんだったら入る感じだとは思います。でもねちょっと小さくてこれ足首にかけるんだったらもう本当にちょっとその辺に座ってもうここを緩くしてっていう風にちゃんと履くような感じじゃないと入らないので、サンダルとしてはちょっと用が足りないなと思って今回失敗サイズとなりました。でいろいろその後調べてたんですが、このサンダルはやっぱりちょっと小さめというか、スポーツ用なのですごいフィットを予想されて作られてるのかわからないんですが、普通のサイズでも 0.5 大きめなので、私だったら 5.5 か6を選ぶべきだったんですね。多分私のイメージで履きたいこういうつっかけっぽく緩く履くんだったら6番でもよかったのかもしれないです。でやっぱりね見た目もそうなんですが、この先の方がねかなり低い作りとなってます。なので高高の方は1から 1.5 大きいサイズ選ばないと、ちょっとここの先の方がね窮屈で、先の方が窮屈のために足がスッと入らないので、こちら側も余計きつくなってしまうという形だと思います。なのでこちらね男女問わず、0.5 から1センチ大きいサイズ、そしてちょっと自分は幅広高高だなって思われている方は 1.5 から、2っていうのはちょっと大きすぎると思いますが 1.5 ぐらいもしかして大きい方を選んだ方が心地よく履けるんじゃないかなと思いました。ただねやっぱりこれ現代人のねそれこそ私のいとことかの年齢だと足も長くて
特に足首の後ろのこの辺がこうキュッと詰まってて、こう足首に筋が入ってる若者というか、年の人でもいるとは思うんですが、ああいう系の足でですね、そして足首からふくらはぎまでの細い距離が結構長い方は、こういう平べったいサンダルやローファー履いても西洋人のような形で格好が決まってかっこいいと思うんですけども、私女子の中でも骨格ストレートでくるぶしからふくらはぎの太くなるところまでの距離がめちゃくちゃ短いとか、あとはふくらはぎが本当に横に張って太い感じの方は、ちょっとこういう平べったい靴でソールもそんなにない、特にここにかけてすごく薄くなってるシューズですね。それ履くと足が余計太く見えるので、私ね今回ねこれはねかっこよくて欲しいんですけども、多分サイズがぴったりだったとしても足太く見えるので、ちょっとねこれはねパスすると思います。買う時にねそこまでちゃんと考えていればよかったなって思ったんですけども、あまりにもねいとこたちがね普通にかっこよく履いてたんで、なんかいけるかなって思っちゃったのかもしれないです。こういった感じっていうか、こう先の方が低くなってるローファーですね。ハイブランドで言えばトッツのローファーとかもそうなんですけれども、やっぱりふくらはぎがスッと長くて細い方、くるぶしからふくらはぎの太くなる部分までがちょっと普通の方より長い方、そういう方はこういう低い靴でも大丈夫です。はい、そしてこちらはユニークジャッカブーツという商品になります。サイズは 5.5 番です。こちらの方がもしかして靴下履くかなと思ったので、こちらのサンダルよりもハーフサイズ大きいものを選んだんですけども、全然ね余裕あってね、5でも良かったかなという感じですけど、5.5 でも全然問題はないです。まずね、この見た目がめっちゃ可愛い、色がすごくいいなと思ったのと、ここ防水加工なんだそうです。なので冬の間ね娘に公園に行って芝生のところ歩かされてもスニーカーと靴下が濡れて不快な感じになることがないかなと思って、すぐ一目惚れで買ってしまいました。そしてこのレースは自分で取り替えることもできますので、私はシンプルに今のままのベージュがいいと思ってるんですけども、YouTube のキーンのオフィシャルチャンネルではこのレースのユニークな結び方とかも紹介してますので、もし気になる方はチェックしてみてください。こちらのねボアはね一応ボアついてるんですけど足首までです。で中の方は何もついてなくて、面のような形になってます。これはねくるぶしちょうど隠れるぐらいの、アグで言ったらショートブーツぐらいの丈で、私がとっても好きな丈になってます。で一応ハイキングシューズなので、このかかとの部分ですとかこうちょうどこの色がこう切り替えしがついているところですね。ここの部分はやっぱりちょっと硬い感じです。で上の方は少し柔らかくなってます。足首のところはちょっとだけ硬いかな。アグのようなふわふわっていう感じではないですが、窮屈なことはないです。結構ここ幅はゆとりとってあるので、履くときAmazon のレビュー見てたら履きづらいとか足が入らないって書いてる方いたんですが、私の場合は普通にスッと入って見た目も良くてとっても気に入ってます。こちらキーンのユニークチャッカブーツなんですけども、アメリカのキーンのオフィシャルサイトでは現在完売となってしまってます。色は、カーキ、黒とか何色か出てました。でも日本の Amazon からはまだ購入可能ですので、
下にリンク貼っておきますので、興味ある方はぜひご覧になってみてください。はい、今日はキーンのユニークサンダルのサイズ選びに失敗した話をご紹介しました。普通のサイズの方でも 0.5 から1センチ、幅広高高の方は1センチから 1.5 センチぐらい大きめ選ぶといいんじゃないかなと思いました。では今日も動画最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いします。